耳をすませばは、ヒイラギアオイによる漫画、1989年に賞、コミック誌リボンで発表された後、1995年にはスタジオジブリによるアニメ映画版も劇場公開された。アニメ映画版では高校受験を控える月島雫が、バイオリン職人を目指す同級生の天沢聖司に徐々に惹かれていく様子を描いた。二人の恋愛模様は限りなくピュアなもので、見る者に初恋を思い起こさせる、スタジオジブリ作品の中でも高い人気を誇り、実写映画化が発表された際には話題になった。実写映画版では、雫と聖司の中学生時代のほか、そこから10年が経過したオリジナルストーリーも描かれる。10年後を現在、中学生の時を過去として、二重構造で物語が展開されていく、になった雫を清野菜名が演じ、大人になった聖司を松坂桃李が演じる。追加キャストとして、中学の雫を安原瑠菜が、聖司を中川翼が演じることが発表された。監督はルーキーズ卒業や僕だけがいない街でメガホンを取った平川雄一。雫と聖司の10年の成長を描きつつ、過去と現在も変わらずに二人を見守る人形バロンの姿も確認できる。耳をすませば、は10月14日より全国にて公開。